こんにちは、こんばんは。どうも皆さん。あ、来ましたね。今日3月8日月曜日の乃木曜日を担当します、筒井あやめです。お願いします。いきなり乃木曜日選手権をやるみたいなのでやりたいと思います。今週の競技はラッキーナンバーを引こうです。まず1から13の中で自分のラッキーナンバーを発表します。よく切ったトランプを1枚ずつ引いていって、その数字が出たら終了です。週の中で最も少ない枚数で自分のラッキーナンバーを引き当てたメンバーにご褒美として素敵なプレゼントが贈られます。というわけで、1から13の中でラッキーナンバーを言うみたいなんですけど、これあれ、ですね、何にしようかな。でも私は数字の中で好きな数字は3なんですよね。なので3にします。3にします。こんばんは。3にしますね。あ、はい、じゃーん、トランプ切ります。トランプとか久しぶりに触った。ちゃんと切らないとね。いいかな。で、上から引いてくらっぽい、引いてくっぽいです。もういいですか？やります。はい、せーの、じゃん、5。惜しい。一瞬3に見えたけど5でした。いきます、せーの、はい、5。また5だった。惜しい、惜しい。いきます、せーの、じゃん、うわ、絶対違うじゃん。3枚目です。せーの、はい、絶対違う。え、混ざってなかったかも、混ざってなかったかも。だよね、だってこんな5、5、10、10で来るはずないもんね。やだー。でもしょうがないよね。じゃあ月曜日なんで、火曜日の方からはよく切ることをおすすめします。くっそー。5枚目です。せーの、じゃん、1か。次も多分1きます。せーの、あ、違った、あ、10。2回目の10。え、全然来ないんですけど。1、2、3、4、5、6、6個全然来ないんですけど。カメラ遠くない？遠いかな。ごめんよ。1、2、3、1、2、3、4、5、6、7。7回目いきます。せーの、じゃん、7か。いやー難しいねこれ。7回目で7きた。8回目、せーの、じゃん、またも5多くないか。9、せーの、じゃん、8もさっき出た、来てないかな。おかしいな。でもトランプってこんなにありますもんね。次、すぐ忘れちゃう。何回だっけ。1、2、3、4、5、6、7、8、9。次10回目、記念すべき10回目いきます。
せーの、じゃん。7かよ。11回目、せーの、はい。惜しい、惜しい、に、惜しかった。いや、ラッキーセブンにしようか迷ったんですけどね、7にしてればよかったかな。12345678910111、次12回目、すぐ忘れちゃう。12回目いきます。せーの、はい。8、全然出る気がしない。13回目、せーの、はい。こんなほど遠いやつやだよ。すごい、なんかこんなまじまじと見たらすごいすごい模様してる。何回目だっけ次。すぐ忘れちゃう。12345678910111213、次14回目、いきます。せーの、はい。イエーイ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 、みんな拍手してください。イエーイ、これ3だよね。イエーイ、3。というわけでですね、私は12345678910111213141414回目でラッキーナンバーが出ました。これが果たして遅いのか早いのか分かんないんですけども、ラッキーナンバーを引こう。これは14枚目って書けばいいのかな。じゃん、14枚目。最近私先週かな、ヨダさんとやった時も、一緒にねやった時も1位でいい調子なんです。いい調子なのでお願いします。3月14日はホワイトデーです。はい、次いきます。今日何してたトーク、皆さん今日何してましたでしょうか。私は普通にお仕事をしてて、まあ何かはねまだ言えないんですけど、4期生がね何人かいて、今日も楽しくお仕事できました。みんなは部活、学校お疲れ様、お仕事お疲れ様です。髪切りました。そうなんですね、私もちょっと前にちょっと切りました。じゃん。起きたら16時で焦った。マジ？昨日寝るの遅かったのかな。って感じ。皆さん今日もお疲れ様です。本当偉い、みんな偉い。そうなんですよ、偉いんですよ。本当に頑張りました今日も一日ね。白石麻衣さん卒業コンサートのブルーレイ &DVD がね3月10日水曜日に発売されるということで、じゃーん、ここにもあるんです。じゃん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 、そう、すごい金色、なんかいいですね、かっこいい。こんな感じであって、白石さんの卒業コンサートがなんかもう懐かしく思いますね。いつでしたっけ。でもすごい、私はあの日すごく泣いて、次の日に人生で一番目が腫れてて本当にびっくりして、すっごい腫れてて、でもちょうどお休みだったのでよかったと思ったんですけど、いや本当に感動して
なんかすごい白石さんのなんだろう、あの今までのねこととかすごいたくさん頑張ってきてくださったんだなと思うと、私もこれから頑張らないとなってすごく思いました。はい、そうだ、うん、その白石さんのライブでセカラバを踊った時に、私がね白石さんの後ろでなんか一人でちょっと踊った時があって、そのことをファンの皆さんがすごい褒めてくれて、お母さんもねすごい好きって言ってくれて、なんかそうめっちゃ緊張しましたよ、あれめっちゃ緊張したけどすごい嬉しかったです、褒めてくれて。そう、近況報告、近況報告か、何言おうかな、最近はどうですか皆さん。うーん、でもミーグリとかで直接は会えないですけどね、お話できたりとかして、たくさんバースデーライブの感想も聞けて嬉しかったです。舞台おめでとう。うん、そうなんですよ、ありがとうございます。本当にあのたくさんおめでとうって言っていただけて嬉しいです。はい、そうですね、舞台はいや本当にもうなんか毎日緊張してて不安がすごくいっぱいで、初めてそのプリンシパルは、まあ、一度やらせていただいたんですけど、プリンシパル以外のメンバーがいないなんか舞台でまさかねダブル主演ということでやらせていただいていただくことが決まって、本当に不安で仕方ないんですけど、でも最近ちょっと楽しみが出てきましてね。でももともとそういう演技の仕事とかやってみたいなっては思ってたので嬉しかったですし、頑張ります本当に、キャー頑張ります。おうち時間の過ごし方は、で最近本がハマってて、ですね、あのモバメには今日最近読んだ本ってことで送ったんですけど、52Hz のクジラたちってのを昨日読み終わって、もうねすごく良かったです。あんまりなんかね映画とかもそうなんですけど、感想をね語彙力があんまりないのか、お母さんたちにその良さを話すんですけど全然私の言葉不足で分かってもらえないので、あんまり言わないんですけど、感想は良かったです。はい、本当に良かったので、で今はねなんだっけ、すごく名前何でしたっけな、まだ読んでる、今読み始めた本があるので、またお知らせモバメで言いますので、はい、そんな感じです。忘れてた、宿題やります。はい、じゃん、ラップで自己紹介をお願いします。楓より、楓さん難しい。最初これなんか RAP って見えて、私調べたんですよ RAP とはって。そしてマネージャーさんに聞いたらラップでした。まさかローマ字でラップと書いてあって。そうラップ、でもとかじゃないです、難しいですね。ラップ、
恥ずかしいね。恥ずかしい。よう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 ってことですよね。ねえ難しい。ようようつついだようってことですよね。恥ずかしいからことですよねって言わせてください。ようようつついだようってことですよね。最近、好きな食べ物はお寿司と、お寿司と焼肉だよ。ちょっと恥ずかしい。あ、ここにレイちゃん欲しい。レイタンがいたら2人でのすっごいノリノリに、私も DJ とかやっちゃいますもん、レイちゃんいたら。でも1人の空間でラップとかそんな恥ずかしいことないよ。いいですか、 OK ってことで。OK ってことにしてください。好きな食べ物は焼肉とお寿司です。覚えておいてください。あとは結構あるんですけど、好きな食べ物あげたら、大学芋も好きです。甘いもの全般大好きです。チョコも大好きです。今日も食べました。いいですかね。ごめんなさい。またじゃあレイちゃんがいつか一緒にできたら一緒にやりますので、終わりだよ。次回のメンバーへ宿題を書きます。次回のメンバーはですね、遠藤さくらちゃんです。さくちゃん嬉しいな。2万8000人の方ありがとうございます。あっという間に2万8000人。どうしようかな。なんかいいのないですか、さくちゃん。さくちゃんへ、もう私さくちゃんとももこさんの友情ピアス大好きすぎて羨ましい。竹下通りのアンティークショップで、そう、あなたも大好きなんです。本当にいいですよね、あれ。早くなんかライブとかでもね聞きたいなって私は個人的に思ってます。なんかあるかな、なんかちょうだい。友情ピアス歌ってもらっちゃいますか。歌ってくれるかな。でも聞きたいです。はい、個人的に聞きたいのでそれにします。ちょっとだけ歌ってって書きますね。友情ピアス、さくちゃんはちなみに今日お仕事一緒だったんですけど、今日すごい寒くて普通にコート着てたんですけど、さくちゃんなんかじゃあ薄いもう透けてるよっていうカーディガン着てて、いやそれ寒いでしょって言ってたんですけど、さくちゃんね、寒い、そんな寒い格好してるのにね寒そうにしてた。可愛かった。
友情ピアス、ちょっとだけだ。さくちゃんへ友情ピアス、ほんのちょっとだけ歌ってほしいな。お願いします。絶対聞きますって感じ。フリートークします。コメントなんか何でもください。あ、3万人ありがとう。こんな月曜日で週の始めでね、みんな疲れてるだろうに見てくださってありがとうございます。なんかあるかな。今日誕生日なのです。おめでとうございます。3月8日。お、私と3ヶ月違いですね。私も6月8日です。髪切らないの。じゃあ私これでもちょっと切った。私結構伸びるの早すぎて、めっちゃ早いですよね。私だってさ、ここぐらい辺だったんですよ。ここら辺で、そしたらもうこんな伸びちゃった。超早くないですか。早っ、びっくりしたんですけど今見て。でももう肩スレスレぐらいまで切りたいなって思ってはいるんですけど、まあでもね、いろいろあるんですかね。そう、一回ねめっちゃ短くしてみたいの。そう、私なんか髪の毛短い女性の方すごく好きで、すごく好きなんです。レイちゃんくらい、レイちゃんよりほんのちょっと長いぐらいかな。どうなんだろう、似合うかな。あ、待って、超一瞬卑弥呼になっちゃった。似合わないかも。真夏さん、そう、真夏さんのさ髪の毛切ったじゃないですか。もう大好きすぎて、なんかさ本当に可愛いです。今すごい、何やってたんだろう。すいません、どうしよう。明日期末テストなんですか。やだ。遅くないですか。まあ、そうなのか。私はもう終わったんですけど。頑張ってください。もうテスト嫌ですよね。頑張りましょう。スティッチしません。もう卒業しました。逮捕しちゃうぞ、やって。恥ずかしいな。でも見えぐりでは結構な数をやりましたので、ぜひ皆さんミート&グリートでだったらまあやっちゃいますので、はい。スクショタイム、スクショタイムしよう。なんかないかな。なんもないな。何がいいですか。ピース。なんか最近みかん食べすぎてか、れいちゃんみたいに手が黄色くなってる気がする。やだ。
逮捕しちゃう。ストコストコだっちゃ。病気できないこと。これもめっちゃ踊ってる。指ハートして、はい。え、やっぱり黄色いかな。やだ。でもウィンクはできません。できないんです。どうしたらできますか。でも練習は何年か前ですけどしたことはあるんですよ。でもできなかった。レイパンチ。すっごい急でしたよね今。いやコメント読んであったのでやってみました。アニメは全然見なくて、アニメと漫画本当に見ないんですよ。なので鬼滅の刃もまだ見てないです。君はそのままでいい。ありがとうございます。そんな甘やかしたら私ダメダメになっちゃいそうですけど、頑張ります、自分らしくね。ああと3分だ。ご飯ついてますよ。あら、そんな嘘のこと言っちゃって。乃木坂工事中見てくださったんですね。夜ご飯決めていいですよ。じゃあ今日は餃子、今日餃子食べてください。いいな、餃子食べたいな。美味しい餃子屋さんとか行ってみたい。早い。本当に30分ってあっという間なんですよ。でも結構好きなんですよ、こうやってあのコメント読んで一人でおしゃべりしてるの好きだからね。1時間ぐらいやれたらいいのにね。青春の天才歌って、青春ってよくわからねえ、青春ってよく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 やるしかねえ、青春の天才。私も林の個人 PV 大好きすぎて何回も見ました。めっちゃ面白い、あれ本当に面白かった、大好き。あー待って、59分。じゃあエンディングいきます。乃木曜日月曜日、乃木曜日月曜日、待って、乃木曜日月曜日終わりの時間です。明日の乃木曜日は遠藤さくらちゃんが担当します。時間は決まり次第ショールーム公式ツイッターでお知らせしますということで、あっという間だ、イエイ。はい、写真撮ってください。ありがとうみんな、あと20秒。ありがとうございました。明日からもみんな頑張りましょう、頑張りましょう。お風呂入ってゆっくり寝てください。じゃあそろそろ終わりますね。